ゴーグル壊れたで取りに行くよ。それは隠しといて。壊れ隠しながらも。あれ？どこからさ？今もう行ったのトランク取り。スタッフの横だから問題ないよ。前いたいた。で。田中こっち。田中こっち。大変ぞほら。準備。スタンバイ。ガガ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 ン。さあちょっといきなり死にたくないんだけど。やばいぞこれ。テント取る。いける。やたら多いよ正面やったら多いけどフラッグもあるからちょっとアタッチケースがあるからちょっと微妙。ほっとけないロールの裏にいる。ロールの裏からね40メートルぐらい先だけで撃たれる。どこまで出れんのかな。あれしたいか。あとリールの裏1名と奥に3名かな。多分ね。2人ぐらい。ちょっと撃たれた。全員殺せば余裕ですよ。ナイス。スナイパーってやだ。やっぱり振ることあかんねえよ俺。手に引っかいた瞬間してんのか。スナイパーあいつにも前だ。これ前進するわけですよね。ある程度クリアしたんでもう少し確認したら前進って考えて。はい。じゃあいっか。撃たれなかったな俺。
全然気配がないな。あれちっちゃいな。晴れるとしたらあそこだな。うっそ。あれセンターどこだ。打たれるな。
もうアタッチケース押し込んだ方がいいんですよね。